はいどうも、楽しいおいしいご飯の時間ですよ。今日はねこれです。これは今日はね特別な麺ですよ。特別な麺これで、こっちがあのイカ天チーズ、これすっごいいい香りします。こっちもいい香り、こっちもすごいいい香り、いい香りばっかり。こっち卵焼きです。こっちは自分で作りました。ですね、この特別ですよって言ったこのこっちの麺の方はですね、これです。バリさんのいよかんうどん、愛媛のやつですね。ありがとうございます。もうだいぶ前、ずっと前に小姫さんからいただいたやつを大事に大事に保管していたやつです。こっちチュルッ、はい、さあいただきます。アングルについては試行錯誤しております。はあ、すっごい本当にいい香り。うん、ああいいわ、素晴らしい。うん、あー美味しいね。いやー、この間梅のやつ食べたね。この間だいぶ前、あれも美味しかったな。うん、いい予感もいい。愛媛いいね。オレンジ色の麺なんよ、なんよって言うんですね。でもこれあれです、面白いね、あのイオカン色じゃないんだね。イオカンじゃなくてオレンジ色っちゅうんだよな。うん、面白いもんだ。あれがダメだって聞きましたよ。まあちょっとこれ食べてから。これはいい。これ美味しい。スーパーで買ってきたやつだけど、イカとチーズのバランスがこれいいわ。うん、美味しい。あ、そうそう、なんかこのオレンジ色で色の話を思い出したんだけど、あのなんか噂で聞いたんですが、あれですか、肌色っていうのがあのダメになったっていうか、その表現がダメになったっていう話を聞いたことがあります。なぜかって僕らは黄色い、どっちかっていうと黄色っぽい肌、白い肌の人もいれば黒い肌の人もいるから、肌色っていうのは当てはまらないんじゃないかっていう話で、なんかそれがよろしくないっていう風になったっていう話を聞いたことがあるんですけど、それ本当ですか？なんか本当かどうかわかんないですけど。うん、でも難しいですよね、ほんとそういうの。僕も、あ、これ前に話したことあるかもしれないな、白人の女性の方に知り合う機会がありまして、もうその人が本当に綺麗な方で、美人でね、で肌も真っ白で透き通るような肌だったんですよ。で、話をしてる中で、それはさ、違うじゃないですか。で、白くて綺麗だなと思って、真っ白で綺麗な肌ですねって言ったら、それはダメだと僕怒られました、その方に。怒られましたからね。いい意味で、僕はね、やっぱ人間違うものがよく見えたりするっていうのはあるかもしれないね。僕はこんな毛もボーボーだし関係ないか。そういうのもあって、まあ、とにかく綺麗だなと思ったんで、綺麗ですねって言ったら、それはダメだって、それはダメなことですよって言ってね、怒られました。だからどう表現するべきなのか、伝えるべきなのか、はたまた思っても言わない方がいいのか、そういったことをね考えさせられる、あれは出来事だったな。うん、
いや、そういうことですよ。ダメだっていう話を聞きましたよ、本当に。色といえば、そういえばこの話は、全然関係ない話なんですけど、お前電車の中でね、電車乗った時に、それそうでしょ、電車の中だから電車乗ってんですけど、とっても可愛いね、あの子供、お姉ちゃん、弟、そしてお母さん、3人で乗ってたの、3人で。あれ可愛かったな、本当に。何が可愛いって、問題の出しっこしてるんですよ、クイズ大会、3人で、順番順番でね、じゃあ次僕、じゃあ次私、じゃあ次ママやってみたいな。あの、例えば鼻が長くてって言ったら、ゾワゾワで、首が長くてとかで、キリンキリンって、もうすぐ、大体もう同じ問題が続くじゃないですか、そういうのはね、それに分かりやすい、子供覚えるから、もう最初の一文字とかでポッていっちゃうんですよ。で、これね、面白かった、何個か面白かったけど、そのうちまず一つ目が、肉が好きでって言ったらライオンって言うの、もう肉が好きでしか言ってないんですよ、まだ。じゃあライオンライオンって、でまだ違う、まだ続きがあるからって言っても、まだもうずっとライオンライオンって、もうお姉ちゃんと弟で言ってて、色が黒と黄色でって言ったら、もうそこでやっとトラトラで、別に面白くなかったか、まあ、すぐ答える面白さっていうね。それと、その問題の直後ですよ、一番その問題当てたのお姉ちゃんですけど、そのお姉ちゃんが次お姉ちゃんの番になったんですよ、問題出す方ね。でライオンじゃなくて虎の次、色が黒と黄色でって言ったんです。そしたら弟は虎虎って虎虎って、え、お母さん虎じゃないのっつって、じゃあキリンって言って、違う、色が黒と黄色で可愛くて、もうそういう話をずっとしてるわけですよ。あれ黒と黄色って言った、黒白だっけな、どっちか分かんなくなっちゃった。え、黒と黄色だったんですよ。何の話か分けわからなくなっちゃいました。答えは2問だったって話なんです。哺乳類のずっとクイズだったのに、いきなり2問の話するもんだから、お母さんも分からなくて僕も分からなかったって話です。僕ずっとあの隣に立ってましたから、ずっと心の中で勝手に僕も答えたんですけど、それは2問は僕答えられなくて、お姉ちゃんに負けました。そのお姉ちゃんに負けたっていう話でした。パリーさんのイオカンうどん、はい、とっても美味しかったです。ごちそうさまでした。よいしょ。